さあ、未知なる宝のキーカードも手に入れていきたいですね。いい機会ですよね。あのマップカードの総入れ替え的な感じでも。わー、懐かしいって言っても、順番的にプレイすれば多分初見なんだろうけど、私は2はキプレイでございます。ここどこ？僕知らないんだけど。故郷へ帰ってきたな。あの女の子はいるだろうか。おかしいな。俺も全然見覚えがない。俺もじゃない。僕もだ。ごめん、ごめんなさい。さあ、ビッグサイズの靴から？おかしいぞ。今まで訪れたのは全部空の記憶にある場所だったじゃないか。だよな。でもダメなんだ。何も思い出せない。ぐわ、ひょっとしたら、城の魔力で、この街の記憶をなくしたのかも。なんてことだ。私たちはかなり記憶を失ったらしい。ちょっと怖いけど、大丈夫大丈夫。キャンディーだよ。レモン味だよ。別のゲームだよ、それ。ナミネがくれたお守りだね。大事にしないとな。おう。大事にしよう。あ、服買いたい。怯えちゃってさ、島に星が落ちてきたらどうしようって泣くから。俺言ったんだ。もし星が落ちてきたって俺が全部跳ね返してやるって。スラ君らしい答えだね、でも。おお、すごい。おもちゃの剣でカッコつけて。 おもちゃの剣。今は世界をつなぐ鍵を剣にしてるもんな。いい話、おー、いい話だな、でも。ごめんなさい、ソラ、私のために。いろんな思いがたくさん詰まってんだよな。そんなに大切なものを。それでナミネと約束したんだ。これからは、お守りの代わりに俺がな、あ、かっこいい。でも島からいなくなってしまったと。いいダジャレだったな。泣きたい。くったらねえ。始まりのキーカード手に入れました。ありがとうございます。あのダジャレのとこだけくだらないからカットしときたい。ダメだな。 無意識でやるほど悲しいことはない。さあ、ということで、トワイライトタウン、久しぶりだなぁ。ワクワクするなぁ。敵はどんな感じ？あれ、割とアリンコハートレスじゃん。ちょっと、アリンコじゃん。ちょ。ほっ、オッケー。あー、びっくりしたー。地獄絵図。びっくりした。何体いたんだ、今。真っ黒じゃないっすかー。ちょっと。いろんな敵出てくるかと思ったら アリンコ集団が出てきたよ。びっくりしたー。怖っ。でもさすがに硬くなってますね。防御力、耐久が出てきてますね。でも、倒せるよ。ほい、オッケー。なんだこれ、停滞の闇、二分の一。出現率が下がるのかな？ハートレスの数が少ないとか。はたまた何か違う点が二分の一なのか。まあ、とりあえずまずは倒していきましょうか。やっぱこんな感じに出るよね。さあ、使ってみましょう、ワイルドクラッシャー。今度こそ。さあ、人間ロケットみたいな感じ。おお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 。え、これどうすんの？あ、移動できるのかな。あ、使い方がよく分かってないまま 終わってしまった。うわー、もったいないなー。まあ、倒せますからいいかな。倒せますからってなんだ。
倒せますので問題ないと。こいつがなんかなかなか厄介なんですよね。硬いんですよ、こいつ、この敵、このコウモリみたいなやつ、パイロットのなんかコウモリみたいな、硬いんですよね。リーサルフレームで落とせないんですよ。大抵の敵は落とせるんですけどね、リサルフレームでもギリ落ちないんだよな。いいかな、これで。よし、じゃあ倒していきまーす。強いな、なかなか CP だな、ここは。敵が硬い、耐久出てきてる、敵がやばい、すごい楽しい。倒そう、どんどん倒していこう。わあ、すごい高いとこまで。来ました、来ました、パチパチパチ。どうしようかね、どうしようか、戻る、戻っちゃおうか、まだ最初の部屋だし。戻るか、じゃあとりあえず調べるだけ調べて、その方がいいよね。よし、じゃあ戻ります。その前に敵倒そうか、この、うわー、よよよよよよよ、これ怖い、この配置がちょっと、これだけは勘弁してほしい。ちょっと一回ワールドから出たので、敵が復活してますが、全員倒しましたので、一応。なので、先に進みたいと思います。ここは位置で無難に行きたいところですね。よし、ルーレットで行きましょう。多分そんなに複雑な通路ではないんじゃないかな、今回は。だよね、思ったより狭いですね。広いな、でも広いな、いい景色だ、いい景色ですよ。じゃあ倒しまーす。そろそろ進みましょうか。ちょっとまだ敵も若干いますけど、こっちがおそらく正規ではない側なので、宝箱取っていきましょう。後ほどじっくりとバトルはしていきたいと思いますので。さあ、ということで、ごまだれー、デゾネーター、デゾネーター、おう。グラビデ多いな。早いとこ欲しいな、グラビデ。なんだこれ。アイス、ハーゲンダッツ、500円みたいな感じでしょ、多分。500円は高いな。500円は高いな。4以上なので、あとね、なんかこれちょっと気になるので一回使ってみましょうか。このなんかびっくりマーク、ハテナマークってやつ、混じり合う世界だっけ。あ、ランダムなんだね。スタンプラスになった、こういうのも楽しいですね。とりあえず先にちょっと扉チェックしたいので飛んでいきます。5以上。この扉気になるんだよな、ま、軽く倒していきましょうか。でも1個ぐらいレベル上げていこうよ、せめて。
早速上がっちゃいましたね。CP 上げます。次で50か。もうちょっと戦いたいな、でも。なんかもったいない気がする。ゴミ箱まで揺らしていく、ソラくん。いい心意気ですね。ゴミ箱を揺らす心意気っていう意味がわかんないけど。倒してきまーす。さあ、ということで倒せてなかったですけど。行こう、行こう行こう。うん。危ない危ない危ない。5、5以上。5以上ということで、モーグリもね、いい加減使っていきたいかなとも思うんですけど、どうしようか。これ、このあたり使って、なんとかしてね、やっていきたいですけど、敵さん出るよな、いっぱい。で、行き止まりなんだよね、ここ。そっか。じゃ、とりあえず、壊せるもの壊そうか。先に。あ、ここ行き止まり。やばい。結構敵もいますね。これは倒すしかないか。倒そう。来たー、来た来たー、また来ましたね。さあ、とりあえずこっちに登ってみて。敵出るよなー、それはまあ出るよなー。まだ戦うか。さあ、レベル上がりましたね。まあ、もう、迷いなく CP ですけども。部屋の方がリセット、なぜリセットされているかと言いますと、あのですね、あ、攻撃しちゃった。まあいいや、戦いながら説明します。ですね、あの、未知なる宝のキーカードを手に入れるたびに、ちょっとワールドに、前のワールドとかに戻って、そのお部屋の宝箱を回収しているんですよ。その後戻ってくるっていうことをしているんですけど、そうするとリセットされちゃうみたいなんですよ、どうやら。敵さんも復活してますし、実際あのトワイライトタウンの。なのでちょっとこのまあワンパートに冒頭になんかチラチラと毎回なんか紹介みたいな感じでできればいいなみたいな感じで思ってます。現段階ではですけど、もしかしたらまとめてバババババーンってやっちゃうかもしれないですけど、その辺は編集時点の自分に任せる感じにしたいと思います。多分1個ずつ紹介していきたいかなって、でも現段階では1個ずつ紹介したいなって思ってるのでね、編集中の俺がこのセリフを聞いてたら、あ、多分そうするんじゃないかなと思います。しかしリッチだよね。はアリンコハートレスにこのリーサルフレーム使うっていうリッチな戦い方だぜ。また戻るのかーい。また戻るってことですね。つまりじゃあ戻りまーす。では素直にもう新しい部屋に行っちゃいたいと思います。まあ、とりあえず敵はちゃんと倒してきてるから、大丈夫だよね。ちょっといっぱいいっぱいいるいっぱいいる、ちょっと。もう近いんだ。もうちょっとですね。倒そう。あー、ダメだ。振り返って攻撃したかったんだけどな。君たち久しぶりだね。トワイライトタウンにも出てくる時代になったのか。時代は進んでいきますね。やだなぁ、なんか。街中でも普通に出てくるのか、こいつら。うわぁ、やばい。自爆された。あ、するわ、多分。オッケー。
まあ何ももらえませんよね。よし、あ、こいつ壊してないから、あはは、ちょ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 、怖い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 、めっちゃ追ってきてるけど、めっちゃ追ってきてるけど、当たった、いや、出さない平和主義できますよ、この樽が気になるんだ。よし、行っちゃいましょう。もうここは果たしてすごい条件だな、これカード貯めた方が良くない？でもいや、出るかもしんないよね、だってあれが未知なる宝のキーカード、戦ってみようか4回、4、5回チャンスあるよ、まだ。まあ出なかったらカットということで、一つよろしくお願いします。そして出ませんでした。ちょっと希望を持ってね戦ったんですけど、ダメでした、ごめんなさい。よし、では進んでいきましょうか。ポイント溜まってきたんだよな、どうしようかな。でも4だよね、まだ4なので、そこが迷いどころ。普通に6の宝箱使って、もうなんかバトルはお腹いっぱいなので、相当したので、よっと。で、多分そこがあれでしょ、入り口的な何かだと思うので、いよいよ進めるわけですね。さあ、ごまだれー、くそー、ゲアルの位置かよ、すごいな、宝箱の中に。まあ、いやいや、これは逆の発想だよ、もうさぞかしレアなゲアルの位置なんだよ、あれは。5以上緑のカードを消費したいな、うん、5以上を5以下青カードを、青カード、これ、OK。まあ、ポイントじゃない。CP ってポイントなのかな？カードポイントなのかな？わかんないですけど。CP 相当上げたんだけどね。まだデッキをいじってないので、じっくりとこれから考えるのが楽しみなんですけど、結構上がったもんね。さあ、ということで、ムービーです。なんか、胸騒ぎがするんだ。俺もこんな場所知らないのに、進むうちにだんだん懐かしくなってきて。懐かしいな。やっぱり来たことあったんじゃない？そんなはずないんだけどな。波音のことみたいに今までの記憶をなくしたから思い出してきたんじゃないのかな。それも一理あるんじゃない？ちょっと違う、ちょっと違うんだ。波音の時は、なんていうか、あいつと一緒にいた頃の記憶が欠片みたいに浮かんできてさ。今度は違う、記憶はないのに懐かしいって気持ちだけが大きくなってきてる。そうか、懐かしいびっくりした、びっくりした、出たな、ビクセン。空、一つだけ聞こう。なんだ、その懐かしさと波音の思い出、お前にとって真実はどちらだ？真実？波音に決まってるだろ。懐かしい気分はあるけど、こんなのお前が仕掛けた幻に決まってる記憶とはむごいものだな。消えて忘れるだけでなく、歪んで人の心を縛る。何を言ってるんだ？言ったはずだ。ここはお前の裏の記憶から作られた世界だと。お前の心の裏側にはこの地の記憶が存在している。心がここを知っているのだ。嘘だ、そんな記憶はない。記憶という鎖に縛られ、自分の心を信じなければ心を捨てたも同じこと。
ならばソラ、お前はもう勇者ではない。記憶に操られる人形だ。人形、私の陸と同じだ。なんてことだ、なんてこと。この世に存在する価値はない。私の陸、価値がない。ふざけるな。お前が陸を変えたくせに、お前の言ってることなんて全部嘘だ。戦うんだよな。捨ててなんかない、うん、お前を倒してリクもナミネも助けてみせる。そうだな、おう。それが俺の心だ。